先生、真昼の行動に何か問題が？いや、ですから授業中に寝てるんですよ。授業中に寝てる。なるほど、おっしゃりたいことが今やっとわかりました。ああ、よかった。お父さんも動転されてたんですね。お父さんの方からも注意していただけると。マヒル、お前まさか起きた時おはようございますと言ってないんじゃないだろうな。ああ、違う違う、参ったな。僕言ってるよ。確かに言ってるけど。おはようございます。登校した時のおはようございますより元気に言ってるけど。先生、何も問題ないじゃないですか。問題ないという認識なのも問題でして、我が家ではちゃんと挨拶をしようという教育をしております。なるほど。挨拶は人間の一番基本的なコミュニケーションですから。同感です。それを否定なさるのであれば、本校の教育方針に疑問を感じざるを得ませんが。こんな綺麗な逆切れなかなか見れないな。